雰囲気的にはですね、確実にありましたね、これなんか。お、これ昔なんかあったぞ、ここ。さっきわって言ったじゃないですか。あれね、イメージ的に何かが破裂したっていうイメージがあったんですよ。調べましょう。これ多分そういうことだと思うよ。どうしようみたいな。あ、マジで？へぇー。今も話してたんですけど、はい、まあ先週出てくれた児玉くんは大好評でございました。はい、さすが。また出てほしいというメッセージがいっぱいあるんです。さすがの児玉くん。児玉くん、児玉くん。毎回出られるとそれそれで疲れるんじゃないですか。いや疲れるっていうかね、やっぱりね、うん、ああすりゃ面白いもん作れるなとかいうのはいっぱい出てくるんですよ、うん、はいはいはい、例えば児玉先生とやる初めての何々みたいな、はいはい、もうタイトルは児玉先生とやる初めての何々です。とにかくあの児玉先生がやったことのないことをどんどん毎週挑戦していこうという番組でして、もう絶対これ面白いと思うんだよね。ああ見えて結構やったことないもんありそうですもんね。で意外に結構、うん、いやいっぱいあると思いますよ。だからそれはそれで面白いのかな。まずパチンコスロットやったことないっつって。ないでしょうね、うん、ないっつってました、うん、それをやらすだけで面白いじゃないですか。うん、もう本当にそれだけでいいですよ。うん、何て言うんでしょうか、うんうん、だからもう想像力をかきたてる人なんでね、うん、あれなんですけれども、まあ今ね、そこらま先生もライブやるとか言ってるんですけど、うん、ライブはできるのかとかいう話もあるんですけど、ね、なんか俺らがやってたライブハウスが、うん、実質無期限。あ、そうですか。休止、うん、まあやってもやりたいって言ってくるやつがいねえだろうしな。ちらほらはいるらしいんですけど、大体、うん、キャンセルみたいですね。ああ、うん、キャンセルになっちゃう。うんうん、まあ延期とは言ってるけど、うん、じゃあいつやれるのって言ったら、まだこれも実質ですよ。実質キャンセルですよ。ああ、うん、なるほど、ね、うん、やってもいいんですよ俺、うん、はそれはね、あの無観客で、はいはい、うん、なんていうのかな、今日も一日ずっと考えてたんですけど、はい、その、なんていうの、無観客でやる人たちがいるじゃないですか、うん、例えば、まあいろいろアジャニーズもやってるし、はい、その、なんか、それが無観客でやるっていうのが、ファンに対してね、うん、その、誠意だみたいな話があるんですけれども、はい、だったら俺は中止でいいと思ってるんですよ、うん、なぜならば、うん、その無観客でやる、まあそのいろいろなキャンセルがあるのね、はい、その入ってこなかった収入っていうのが、うん、で例えば埼玉スーパーアリーナなんていうのは、はい、K-1 の時に会場費いらないって言ったらしいんですよ。あ、そうなんですか。うん、行ったのにやったんですよ K-1 は。うん、ね、あのスーパーアリーナはその会場費はいらないから、うん、その自粛やられたらどうですかっては言ってるんですよ、うん、ちゃんと、はい、うん、だから今のこのご時世ね、うん、あの逆にほらよこせって言った方が多分ネットで問題になると思います。そうね、うんうん、だからその基本的にはまあ痛み分けっていう形でその中止に してね、うん、その余ったお金で次必ずやりますからっていうのとか、はい、あとはそのなんていうのかな、その次のライブにちょっとなんかいろいろ演出凝ったりとか、うん、チケット代を安くするとか、はい、そういうような工夫をすればいいんですよ、うん、そうですね、うん、でそのいろんなミュージシャン有名無名何でもそうなんだけど、うん、見てて、うん、だんだんもうなんていうのかな、そのああやっぱりこの国っていうか、うん、すごいお前もちょっと書いてたけど、はい、まあ自分のことしか考えてないんですよ。ああ、まあそうだね。うん。ほんでね、アーティストなんてね、うん、本当に自分のことしか考えてない。うん、誰も言ってないんですよ、うんうん。今一番言わなきゃいけないこと、うん、俺たちが、例えばね、絶版がライブやったと。うん、チャリティーのね、うん、ほならエマージェンザとかさ、そこら辺もさ、うん、こんなこと思いつかなかった僕らもやりますとか言うよね。はい、うん、でも、俺らは別にそのなんていうのかな、一個だけじゃなくて、うん、エクアドルの人たちの分もやってるんですよ、はい、うん、うん、
日本だけじゃなくて、その時苦労してる人たち、あとワンニャンをやった時に殺処分っていうのをテーマにしてるんだけど、俺たちは殺処分って言ったら聞こえがいいんだよ、ゼロ処分とか言ってさ、犬猫守ろうって言って、でもみんなそれじゃなくて、俺はやったよね、ちゃんとこれをやりたくないのに国や市の命令でやらされてる保健所の人たちのことも考えろっていう、うん、そういうメッセージもちゃんと送ってるよ、ね、うん、でもその結局響くっていうか、うん、なんかいいものっていうのがその、うん、例えば殺処分だったら殺処分やめましょうって言ってる人たちが英雄になったりとかするんですよ、はい、ね、でもそんなのは別に偉くもなんともなくて、うん、当たり前のことなんだよ、うん、で俺ははっきり言ってそういう人たちを利用してるんだよ、うん、でもその利用して集まってくれた時に本当に一番伝えたいことっていうのがあって、それはやりたくないのにガス室のボタンを押してる人なんだよ、うんうん、ね、そういう人だったりね、まあそういうもうやむを得ずっていう人たちを責めるようなことをするなっていう、それをみんなが集まった時に言うわけですよ、はい、うん、ね、毎日毎日そのなんていうのかな、お金自分の身銭をね、その切ってでもあの猫とか犬をね助けてください、ね、あの飼ってやってくださいって回ってる人たちのことを考えろって言ってるんですよ、はい、ね、うん、耳がここであの広島かどっかのね、うん、そのなんそういう動物、はい、それを引き取るやつらが捕まったでしょ、この検査入って、はい、監査が入って、うん、ずっと虐待してたって言って、はい、ね、そういうことなんですよ、うん、ね、だからそういうところに目を向けないから、そういうバカがまかり通るんですよ、はい、ほら今回のもそうなんですよ、うん、一番やらなきゃいけないことって一個あるんですよ、うん、俺たちみたいな人間は、よしお前もそうだし、はい、ね、俺の周りのやつもみんなそうなんだよ、うん、お前らも俺もアリとキリギリスのキリギリスなんだよ、うん、俺らはこういう時になった時にのたれ死ぬしかないんだ、うん、うん、俺ずっと言ってたよね、キリギリスなんだって言って、のたれ死ぬしかないんだって言って、うん、ね、ほんならのたれ死ねって言うんですよ俺は、うん、そのグズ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 しないで、例えば坂本龍一なんてね、うん、みんなに署名をって言って、うん、国から補填もらえるようにね、署名を30万人集めましょうって、うん、ライブハウスへの保証ね、ああいう文化施設への保証を国がしてもらうために名簿くださいって証明してください。みっともないことすんな坂本龍一、うん、お前らみたいなのはこういう時はのたれ死ぬんだ、うん、国にね、国に助けてくださいなんて言っちゃダメなの、うん、あいつ左翼のくせしてさねえ、何かっこ悪いことやってんだよって、うん、だったら教授ね、 YMO のライディンの権利放棄しろって、はい、ねえ、センメリのねミスターローレンスを放棄しろって、うん、あれを全部寄付に回すからって言ったら3億4億、かっという間にあの集まりますよ、はい、ね、うん、そんなまどろっこしいことしないで、ほなら教授がやってんだったらって言ったらみんなもついてくるよ、うん、ビーズの稲葉が10億出したって痛くもかゆくもないよ、うん、ね、 A ちゃんだって出してくれって言ったらあの人出すよ、うん、思わね、うん、サザンの桑田だってお願いします10億くださいって言ったら払うって、うん、ほんじゃこの3人が10億ずつ出したら30億集まるじゃんかよ、はい、ね、そういうのを、そういう動きをしろって言うんですよ、うん、坂本龍一が音頭取るんだったら、うん、みんな言うこと聞くよ、うん、それもそうだなって、俺らいくらあんだよって、うん、こういう都市伝説あるよね、ビーズの稲葉がね ATM に並んでたって言って、うん、ほんでピーピーって言ってお金だけ1万5000円だけ抜いていったって、うん、ほなあのカード紙だけペッて捨てて拾ってみたら59億入ってたって言ってそうですか、それで1万5000円かみたいな、うん、そういう都市伝説もある、うん、でもそれぐらいあるはずなんだ絶対、ほらね、ね、確かね、久米宏さんが、うん、東日本大震災の時に、うん、あの人10億以上払ってる、はい、寄付してるはずですよ、そんなに持っててもしょうがないですからって言って、うん、ね、ヨシキなんか資産価格700億あるんだって、あ、そんなにあるんですね、うん、はあ、1000万ですよ、たった、そう ね、 ね、ヨシキ出せばいいじゃん、もっとね、ね、例えば20億ヨシキが寄付しましたってなった時にね、
ね、もう一回、じゃあ、ヨシキ、今度のね、XJAPAN のね、うん、利益、それぐらいなるって。それはね、取り返せるって。やりますね、うん、もし、そういうような動きをしろって言うんですよ、うん。みっともない国に補償してくれなんて。うん、もうね、だんだん頭きてるんですよ、俺。本当にこのキリギリスどもはね、うん、のたれ死ぬ、あの、勇気もねえって言って。はい、そのくせバイオリン弾かしてください、毎日歌歌って楽しくね、いいライブやって、わーお客さん今日も楽しかったです、みんなもどう、わーじゃあねバイバイって言ってね、3000万儲かりました、1000万儲かりましたって言ってね、ほんで無観客ですとか言って、みっともないったらあらしねえって言って、そういうようなねことで生計を立ててんだったら、こういう時はのたれ死ぬんだよ。うん、その覚悟いつもやってないから日本のエンターテインメントはつまんねえって言われるんですよ、ね、24時間テレビでタレントがギャラもらってみんなっていう、はい、でほなら向こうのね海外の人たちのねあのやつなんかノーギャラだよ、うん、ノーギャラでねジョージ・クルーニーとかあんなんが電話に立って、はい、ねありがとうって言ってね電話受け答えして、それ全部ノーギャラだからね、うん、うん、そういうようなのができねえんだったらエンタメとかキリギリスになるなって言うんですよ。うん、本当にみんな腹立ってきて誰一人として何も言わないんだよ。やるとしたら国に保証してくれとか言って、ねえ、もう本当に腹が立つ。今一番の俺たちがねキリギリスが何やらなきゃいけないかっていうのを考えろって言うんですよ。タイタニックで沈むときにパニックになった人たちを落ち着かせるためにね、バイオリンとチェロとあれを弾いてずっと音楽弾いてた人がいた、その人は逃げ遅れて死んでったんだぞ、ね、最高のキリギリスの死に方だよね、ああいう有事の時に我先に逃げるっていうのなんて、そんなみっともないことできるかよってね、俺たちのできることは何だって言ってそうやって死んでったわけでしょね、お前俺たちキリギリスはもうのたれ死ぬしかないんだよね、今回のコロナでもね、死んでも誰も文句言えない、うん、うん、俺たちキリギリスは、うん、ね、普通の一般経済産業で働いてる人たちが死んでいくときに、いろんなね、もっとこのあとあと何年か頑張ったら定年でね、養母と旅行行ったりいろいろできたのにとか言いながら死んでいく人と、うん、俺たちがねのたれ死ぬとでは全然違うんだ、うん、ね、俺らは毎日楽しく暮らして、それを面白いと思ってもらえて、うん、ほんでお金をもらってる、こんなふざけたい生活あるかっていう話ですよ、うん、ね、だからその分何かあった時に俺らは真っ先に切られるんだよ、うん、でもこの状況の時に俺らは何をしなきゃいけないのかっていうのを誰も言わないんだ、うん、一つだけやらなきゃいけないことがあるんだ俺らは、命をかけて、うん、うん、だから初めて言うけど、俺は Z&Pound はもうやる気はなかったんだ、うん、いつ辞めたっていいと思ってる今、うん、うん、もうある程度の仕事も終わってるし、うん、ね、でも俺はもう一個だけそれをやらなきゃいけないんじゃないかなと思ってる、うん、うん、Z&Pound のライブをやるのが楽しいとかじゃなくて、うん、一つのキリギリスの意地じゃないけれど、キリギリスの仕事が残ってると思ってるんだ、うん、うん、それをやるかやらないかで悩んでる、うん、これは命がけだからな、うん、例えばヨシとかテンちゃんとかねウトとかさ、みんなにこれついてきてくれって言えないんだよ、うん、命がけだから、はい、うん、命がけでやらなきゃいけないことなんだよ、ね、それを命かけてくれって言えないんだよ、うん、でもキリギリスはやらなきゃいけないことが一個残ってんのに誰もやらないんだ、うん、本当なんだよ、よし、これやらなきゃいけないんだ、はい、だから俺はでワイルドサイドが無期限とか言ってやらせてもらえるんだったら俺は無観客でやっていい、俺ずっと無観客否定派だったよね、うん、観客がいないんだったらやる価値はないし、うん、でそういうさっきも言ったように次に回せばいいっていう話、うん、でも今のこういう教授とかあんなんがやってる低たらく、
ね、ああいうのを見ると、うん、じゃあ俺らみたいなチンピラのキリギリスがやらなきゃいけないんだよ、うん、やらなきゃいけないことなのかって、うん、それをね、そのなんていうのかな、大々的にねやらなきゃいけないんじゃないかなと思ってんだ、うん、俺は今度のもしね Z& パンドのライブをやるんだったら、うん、対桑田佳祐、対ビーズ、ね、対矢沢永吉、対長渕剛、ね、金たんまり持ってるやつに対してライブをやる、はい、うん、うん、ね、この人らなんか10億なんかへだよ、うん、ね、松本人志にだってやるよ、はい、金が余ってんだろって、うん、ね、その金を国なんかに当てしないでお前らが出してくれっていうライブだよ、うん、うん、これは戦争だからな、うん、GTG って言って今人がいなくなっちゃって、うん、みんな点でバラバラになったけれども、こういう時に残った GTG が一緒に戦うかどうかなんだよ、うん、うん、じゃあ一緒にやるって言った時にこれ人が集まんなかったり何もムーブメントが起こせなかったら敗戦だからね、はい、戦死するしかない、うん、その死ぬっていうのは命を取られるってわけじゃなくて、うん、ね、アーティストとしてその表現する人間 が死ぬってことなんだ。表現しても伝わらなかったらそれはもう死なんだよ、はい、うん、でここまで吹いちゃってライブをやるっていうことはもう命がけって、そういうことなんだよ、うん、その時にね、天ちゃんがいる、ヨシがいる、ウトがいる、こいつらもダメって言われちゃうんだよ、うん、うん、ね、Z & パンドの全員は勘違いしてるのは、あれは田川寛太のバンドだってみんな言ってんだよ、思ってるんだよ、違うんだよ、映った瞬間にお前らは Z & パンドなんだ、うん、ね、それをやるって言った時に命がけでやる気があるかっていう話なんですよ、うん、でも誰かがやらないとこのままじゃキリギリスはのたれ死ぬ、本当に知らない間にのたれ死んじゃうんだよ、うん、堂々と死んでいけないんだよ、うん、ね、何かあった時に、うん、うん、堂々と死んでいくためにやらなきゃいけないことが一個だけあるんだ、日本中に伝えなきゃいけないことがあるんだ、うん、うん、もっと言っちゃえば世界だよ、はい、ね、アメリカ英語が喋れるやつは俺らが作るそのライブの映像をアメリカに流してほしいんだよ、うん、ね、ドイツ語が分かる人間にはドイツに流していいんだよ、うん、うん、ね、イタリア語分かる人間にどうか流してほしいっていう、そこまでの覚悟がねえんだったらやる必要はないんだ、うん、うん、これはファンに対しても言ってんだ俺、うん、お前ら一緒に監督頑張ってください、監督一緒にやりますがん嫌いとか言うんだったら俺と戦死する覚悟があるかって話なんですよ、うん、うん、ね、イタリアは俺に任せてください、ドイツは俺に任せてくださいって言って、ね、俺らがライブやるやつこれだけは約束する、広告載せねえから、うん、それ見せるときは、ね、全部回していい、世界中に、ただしイタリア語ができる人間は俺が喋ってることを全部イタリア語に字幕入れて拡散してくれって話なのよ、うん、今やらなきゃいけないことはそういうことなんだよ、うん、ね、それをそのやらないとあまり意味がない、うん、うん、やらなきゃいけないんだよ、よし、うん、ね、それは何かっていうことなんだよ、はい、何をやんなきゃいけないかなんだよ、うん、うん、ライブハウスを保証してくれって署名お願いしますってみっともないことすんな、坂本、何が世界の坂本だよ、お前はお前キリギリスの親分だろうよって、みっともないことしてんじゃねえよって、おめえのピアノでやれることってライブハウスを国にね保証させることかって思わねえ、あれだけの天才的な技術持ってる人間がやってることがライブハウスの保証を、文化施設の保証をって、ねえ、イベントとかのそういう補填を、何のために神様はお前に能力を与えたんだよ、うん、こういう有事の時にあなたのピアノはそういうことにしか使えないのかって話ですよ、ね、
ビーズはそのね何ができんだよ今。長渕だって男見せてんだったら今何やんなきゃいけないんだよ、うん、本当にムカついてんだよ、うん、一言も何も言わないって言って、うん、ほんじゃ耳障りのいいことが大好きなやつはこうするんですよ、うん、病気にかかってる人に勇気をとか言うんですよ、うん、クソったれが、うん、そんなの全然意味がない、うん、ねっ。だからやんなきゃいけないことってもうここまで行ったら分かったろって。これから東京もねもうはっきりもうなんていうのかな誤解を恐れず言うよ、まああんな隠されてますよ、うん、ねもう絶対になんか起きますよ、はい、もうこれは、うん、しょうがない。だってもう東京にベッドがないって言ってんだもん医師会が、はい、ね、医師会が早く緊急非常事態出してくれって言ってんだよ。それはなんでかっていうけどもう医療崩壊始まってんだよ、はい、ね、ほらそうなった時にバーンと出た時にうわーってなるんですよ、うん、うん、ね、どうすんのって俺らは、うん、うん、一番最初に心が折れる人間のために歌ったり踊ったり演奏しなきゃいけないんじゃないのか、うん、うん、それって誰なんだよって、誰のために俺らはやらなきゃいけないんだよね。多分日本人が一番わかんねえ。海外はまだわかってる、うん、ね、それはヒロイズムっていうのがちゃんとあるから海外にね。アメリカで一番尊敬される人たちって誰か知ってます？アメリカで子供たちとかね周りの人が一番尊敬してるっていうかヒーローはやっぱあれじゃないですか、軍隊。違うんです、消防士さんなんです。ほうほうほう、ファイヤーマンなんです、はい、あの人たちがヒーローなんです。ほうほう、ちゃんとヒロイズムがあるんです、うん、なぜなら火突っ込んでいくから、はい、ね、自分たちの家が燃えててもそれを突っ込んできてくれるから、うん、だからファイヤーマンって言ってすごくリスペクトされるんですよ、はい、ね、そういうヒロイズムが日本にはないんですよ、うん、自衛隊がすごいって言ったってそれに対してまたギャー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 言う人間もいるし、はい、ね、だからそのヒロイズムっていうのをずっとそのやってる人間が感じてやりがいが起きてね、それを支える人間がいればなんとかなるんですよ、はい、でもその人間の心を折っちゃダメなんですよ、うん、それをできるのってキリギリスのお前らなんだよ、うん、うん。だから俺は誰もやらないんだったら俺一人でやる、うん、うん。俺はもうキリギリスだからのたれ死ぬ覚悟ができてるから、うん、うん、だからだったら堂々と死んでいきたいっていうのがあるんですよ、うん、タイタニックで奏でたあの3人みたいに死んでっていきたいって、はい、うん、というような形をね俺は考えないとダメだと思うよ、うん、本当にな。40億ぐらいすぐ集まりそうだろ。あ、確かにね、うん、ね、教授がライディーンに放棄してくれればいいんだよ、はい、うん、センベリも放棄してくれればいいんだよ、うん、これで5億は集まりますよ、うん、ね、坂本龍一、ね、ライディーンのあれ権利放棄って言って、うん、ほんで YouTube で iTunes で販売してごらんなさいよ、はい、ライディーン、うん、ね、これは全部全国のライブハウスや文化施設に寄付しますって言ったら、はい、あっという間に10億ぐらいあって買いますよライディーン、うん、ね、センベリだって買いますよ、うん、ね、それで10億だよ、うん、うん。桑田佳祐が1曲で今回のことについて俺が言うテーマのことを作ってくれればみんなダウンロードして買ってくれますよ、うん、これ10億ですよ、うん、こう20億集まってますよ、うん、ビーズの稲葉と松本がよしこのね、このテーマでやろうって言ってやれば20億貯まりますよ、うん、ここで40億ですよ、うん、長渕 A ちゃんが10億ずつで60億ですよ、うん、うん、あと誰がいる？
あと誰がいるって、まあ、もう有名どころですね。有名どころで X もそうです。ああ X もやってもらおうじゃないか。新曲だよ、うん、X の新曲、うん、これだけでえらいことになりますよ。それこそトシが歌やね。もうトシが歌ってさ、ヒーリングボイスですから、ね、うん、ほんで X って言ってね、やってごらんなさいよ、 X の新曲はこのテーマだって言って、うん、コロナのねこのテーマなんだって言ったら20億ですよ。はい、80億集まりました、うん、あと20億はなんとかなるだろう、うん、AKB がやったって2億集まりますよ。歌だからやるんですよ。歌だで3億か3ぐらいですね。歌だで3億かって言って牧原なんてどう。いや牧今入ってるから。あ、そう。でも俺だから無理だ。でもすいません、執行猶予のやりますって言ったら1億にはなりますよ、はい、全部かき集めたら100億なるって、うん、国多分それに100億なんか補填してくんないよ、うん、そうですね、うん、うん、ね、頭下げて一生懸命で補填してくださいなんて言わないで、うん、赤っ端が書かしてやればいいんだよ、うん、ねえ安倍 政権に、うん、あんたらに頼まくても100億集まっちってって言って、そう、お前ら何やってんのって言ってやればいいんだよ。そう、そう、うん、ねえ、そういうようなことをね、そのやんなきゃいけないんですが、うん、なかなかみんなそこまではキリギリスキリギリスの生活がみんな長いから考えないんですよ。なかなかそこまでのあれにはなんないんじゃないですか。でも本来、うん、そのなんていうのかな、いつの時代もイデオロギーとの闘争であって、はい、俺らみたいな人間はね、うん、キリギリスが唯一やるとしたらその時その時の権力への反権力なんですよ、はい、ね、例えばそのクラシックの世界では、うん、その権力になびいて、うん、作る人たちもいるけれども、はい、ね、基本的にはその時代その時代の反権力がキリギリスなんですよ、うん、ね、ほら今回のことなんてもうがっかりだよ、はい、本当に。でも俺らも人質取られてて、はい、そのワイルドサイドにしろフリークにしろね、よく主戦でやってたところはなんとかしてもらいたいと思うわけですよ、うん、だから署名はしましたよ俺、はい、うん、うん、Z&パンドの田川寛太って言って書いて署名しましたよ、はい、うん、でもそれはね、もし俺がお金出せんだったら自分で出しますよ、ね、うん、うん、ね、だからそれになんか人質取られたような感じになって、うん、ね、今これしかできねえっていうのってものすごいムカついて自分に、はい、うん、今までだったらやってたじゃんすぐにっていう話なんですよ、こんな言う前に。だからどうしようかなっていうふうに今思ってますよ、うん、うん、それは巻き込む気はないんだよね、うん、うん、負けたら死だから、はい、うん、ねえ、だからそこの部分はすごく難しいところだよな、うん、ほんと、なるほどね、うん、だからあと半年遅らせてくれればいろんな方法も取れたんだが、うん、急転直下過ぎちゃって、はい、何をしていいのかわからないっていう、うん、何をしていいのか分かってんですよ、何をしていいのか分かってんだけれども、うん、戦力が整ってない。ターゲットはあるけど手段が整わないって話でしょ。手段も大丈夫、うん、こうすれば勝てるっていうのもあるし、ターゲットもしっかりしてるし、うん、全部できてるんだけど、そのチャカがねえんだよ。あ、戦力が、戦力っていうか、うん、うん、武器っていうか、うん、そのチャカがないんだよ、チャカがどっさえないっていう話で、だからそれさえ揃えばもう今週でもやってもいいですよ、はいはい、うん、ね、だからそれはもうなんていうのかな、うん、もう本当に難しいところですよ、うん、さてさてって感じですよ、うん、どうなんでしょうね。まあでもやるんでしょ、うちらは
やるよって言ったらやるでしょ。やるよって言ってた時に、うん、ゾロゾロついてきてくるだけじゃダメなんだよ。いや、それはそれは同じ気持ちでやんなきゃダメ、うん、っていうね、うん、だからいろんなところに敵を回すかもしれないしね、うん、ね、まあ少なくとも俺は後ろでドラム叩いてるんですよ。ほんならもうチャカは手に入ってるわけで、うん、やっちゃったって構わないんだよ、よし本当にやらなきゃいけないことがあって、うん、それを世界中誰もやってないんだよ、はい、今やろうとしてるのはライオネル・リッチーぐらいだよ。あ、もう、あ、世界中なのね、誰もやってないのね、本当に。本当にライオネル・リッチーが We Are the World 2020っていうのをやろうって今動いてるんですよ、はい、おうおう、うん、うん、ね、でそれも違うんだよ、はい、それはライオネル・リッチーね、今のメンバーどんなになるか分かんないけれども、うん、それは彼らがやればいい話なんだよ、うん、基金を作ってどうのこうのって言って、はい、それでお金はが集まるだろう多分、うん、もう1000億ぐらいで集まってくるでしょ、うん、それはもう彼らに任しておけばいいのよ、はい、ね、でももっと俺らはそのなんていうのかな、うん、やんなきゃいけない人たちがいるんだよ、うん、その人たちのことをなんでみんな考えてやんないんだっていうのがあって、うん、そこの視点がムカつく、はい、うん、ね、だから俺はライブハウスがね、何回 CD 出したって無視してようなライブハウスともあったわけで、うん、そんなところなんか潰れればいいと思ってますよそれね、本当に何回も出させてもらったところにね、うん、俺は何回も今度また出てよとかね、うん、今ね良かったよとか、いやいやもう気にすんなよみたいな感じでやらせてくれてたところは、うん、絶対的にね、うん、その潰しちゃいけないと思ってるけども、うん、あ、なの全然なしのつぶてのところなんて潰れればいいんですよそれね、うん、うん、っていうふうに思ってますから、うん、あれなんですけど、まあそれがまあまた、まあ、別の話ですかそれそれは別の話、うん、だから俺はミュージシャンのためとかイベントの、ね、人たちが苦労してるからっていうメッセージなんか送んないっすよ、うん、だってしょうが女もキリギリスなんかそうしょうがねえだろって、しょうがないですよね、うんうん、ねえ人より派手なねえ、うわタレントさんと一緒に飲んでますとかね、あるわーとか言って、あの人知ってるよとか言っていい思いしたんだろってねえ、いい思いしたんだろ、うん、そりゃこういう時はもう地獄見るんだよ、うん、そんなの覚悟しとけよそんなの。だから補填する、安倍政権にね言うとしたら全く補填する必要なんかない、うんうん、特にエンターテインメントは、うん、うん、ね、俺たちエンターテインメントで生きてる人間は、うん、いつでものたれ死ぬ準備はしてる、うん、本当のエンターテインメントプロフェッショナルなの、うん、うん、それしてないやつは俺多分ねファンがいない人なんですよ。はなるほど、うん、そう思えない人ってのはファンがいないの、はい、ファンがちゃんといる人間っていうのは一回でもな、まあ今落ち目になってるかもしんないし、うん、あれかもしんないけど一回ちゃんと生活できたの、うん、うん、ね、だからファンのありがたさとか、うん、ね、ファンの懐具合ってすごいなとか、はい、大事だなとか思うようになるわけですよ、うん、でもこれはのたれ死にのあれだよな案件だよなとか思うわけ、うん、ね、だから人気なくなったら終わりだっていうのも知ってるし、はい、であれだと思いますよ、うん、うん、だからその思うそういう人がいないから補填してくれって逃げるんですよ、はい、うん、ファンがいたらだからロフトの会長さん辞任したでしょ。あ、そうなんですね、うん、うちから出しちゃったからって言ってロフトなんてもう十分のカリスマじゃん。もう十分ですよ。そうでしょ、あそこの会長ヒゲの親父だろ、はい、会ったことねえけど、もう十分名誉もらったよ。十分ですよ。うん。だからもう会長辞めます責任取って、うん、当たり前、それぐらいの覚悟ができてるっていう、うん。うん。そういうのがないから補填してくれ補填してくれって言うんですよ、うん。うん。もっと言っちゃえばね、ロフトの会長がそんなみっともないこと言えるかよっていう話なんですよ。うん、国にね助けてくださいなんて、うん、そんな覚悟あるかって言えるかっていう話ですよ。うん。ね。うん、だから。そこの部分はものすごく難しいんだけれども、うんうん、でも俺は安倍政権に言うとしたら、うん、全くエンターテインメントを助けるっていうんだったら俺はいつもみんなに言ってるよね、全滅するぐらいだったら見捨てる勇気を持てって言って、
俺はエンタメ業界を見捨てればいいと思ってる、うん、それに使うお金を経済産業で働く人間の風に回した方がいい、うん、うん、ね、もっと言えばそれを子供に使った方がいいよ、はい、そうですね、うん、ね、でもさっきも言ったように、うん、あるんだって金は。この人らは持ってる。そう、持ってる人たちがいっぱいいるの。いますよそれ。うん。同計算したって松本人志なんか100億以上持ってるでしょ。まあ、持ってるですよね、それね。ね、うん、半分出してくれよまっちゃんって話だよ。だって50億まだあるじゃんって言って。もうどうすんのそれ以上持っててって言って。うん。ギャグでね、どっかで松本人志が給料がいくら入ってるかわからないんで、もう俺も生活できんかもしれんって言った時に東野が突っ込んで、奥さんって言って、もう孫のその孫まで大丈夫ですよって言うぐらい、ということは持ってんですよ、うん、じゃあその半分寄付してくれやれよって、うん、あ、集まったら国家さんぐらいあるんだって計算したら、それは、ね、絶対、まあまあまあ持ってる人は持ってるでしょう、ね、うん、ほらまっちゃんあたりがね、うん、おい半分出してやってくれよって、うん、お前の資産って言ったら、うん、みんな出すよ、うん、確かにね、うん、ね、ほらそれだけでお笑い芸人だけで多分200億ぐらい集まるんじゃないか、うん、うん、ほんなら各分野のいろんな人がそう言えばね、うん、本当にそれだけで一種の第三権力ぐらいになられるよ、うん、うん、っていうような形で考えればいいのに、うん、だから補填する必要なんかないんですよ、うん、うん、ほんと本当にふざけた話だよ、うん、うん、だからそれをねチンピラのねキリギリスがやらなきゃいけねえのっていう話ですよ、はい、うん、親分のキリギリスはかっこ悪いねって、うん、うん、ほんとかっこ悪いねって言って、うん、うん、ね、多分俺死んでから今のその親分のキリギリスらはお前ら最悪だなって上のエンマさんとかに言われるけど、はい、俺はあお前もこっち来いって言ってスルーされるような気がする、はい、死んでから、うん、お前が正しいみたいな、なるほど、うん、っていうような話になるとね、俺はちょっとどうなのと思いますよ、うん、だから無観客はやった方がいいんだよ、はい、今だからこそ、うん、でもそのファンのためだとかそんなんではなくて、メッセージを発信するね、それを表現するっていうようなのをが大前提でやらなければ、うん、無観客でやる意味がないんですよ、うん、うん、ね、今は仕方なしにみんな無観客でやってるんだろ、うん、手段がない、手段がないからって言って、うん、違うんだよ、あえて無観客を選択してやるっていう話なんですよ、うん、ね、じゃあこれにはもういろんなことが考えられる、まずね、その濃厚接触させないためにファンを入れない、うん、お客さんを、はい、ね、感染させない、うん、広めさせられないです、クラスターにさせない、うん、っていうのでまずこれが第一点、うん、ね、ほんで今まではあえてみんな仕方なしにプロのね、あ、その人らも会場を抑えてるからって言ってやるんだけど、はい、うん、俺らはあえて無観客を選択する、うん、最初からね、うん、この2点でいいんですよ、はい、うん、ね、それで強烈に、そんでもう一つはファンを喜ばせるんではなくて、うん、ファンも一緒に戦うという前提、うん、要は決起集会なんですよこれ、はい、本当の、うん、ね、だから昔の戦でいうところのまさしく俺たちがそのなんてちっちゃい班の、はい、うん、全員で戦をやるっていうような話ですよ、褒美はすごいぞ、うん、多分勝ったら、うん、勝ったらね、うん、まあどっかのバカはさ、うん、あのそういう経済観念が理解できねえって言ってんで、あの去っていったバカもいるけれども、はい、俺はそういうことだよ、当然報酬はもらう、うん、うん、それがどういう報酬なのかはわからない、うん、ものすごく精神的なもんかもしれない、うん、ね、俺らの知らないところで、ああそうかって
って思って、うん、なんか動き始めてるかもしんない、うん、俺らがきっかけかもしんないんだけど、そいつら言わないよ、それはね、言わないよ、そんなのは絶対、あ、俺らがきっかけだったなんて、うん、絶対言わないよ、うん、ね、俺らチンピラだから、うん、うん、でもそこで広まってって、うん、ね、良くなったらそれはそれでいいじゃない、結果そうなったら、ね、結果はね、別にそこでこの人にどこ言ってほしいわけないから、うん、でも分かってくれてる人は分かってくれてて、うん、あれ最初にやったのは Z& パントンじゃないかって言ったら、うん、それだけで報酬じゃん、うん、ね、もうそれで十分だよっていうような話だよ、うん、うん、当然そういう報酬は狙うよ、当たり前じゃないですか、うん、うん、戦争なんだもんこれは、うん、当然祝っていうか褒美こはちゃんともらう、うん、勝ったらね、うん、だから本当はやんなきゃいけないんですよ、うん、うん、だからライブハウスもね、うん、俺は覚悟決めて俺がそういうのやるって言った時に誰か賛同するべきだよ、うん、うん、貸す俺がって言って、うん、うちが貸すみたいなね、うん、そういうような覚悟をしてかく取り掛かれっていう話なんですよ、うん、ね、最初から無観客って言って、うん、うん、というふうになんか思っちゃうんですけどね、うん、でもね、振り向いたら誰もいないっすよ。そうですか。じゃあ、お前2人でやるとするじゃん、行くぞよし、あ、行きましょう、ガーはって見たら誰もいない、あれよし、いないよ誰もって言って、そういうもんなんだって、そういうもんなんだって。どうします、とりあえず突っ込みますって、わそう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 、それでボコボコにやられるらしいんだけど、それでもね、それもまたよしなんだよ本当に、うん、でも胸張って生きていけるからな。そうだね、そこでなんかジメジメやるよりは胸張って、そうそう、胸張って生きてった方がいい、その方が全然エンタメじゃない、うん、そういうことなんですよ、うん、だから、俺はどこでやろうかというのもあるんだけども、はい、無観客でやるべきだと思ってるのね、はい、うん、だからまたこういうこと言うとね、でもね、ファンの人なんかもうおじけついちゃってさ、はい、何もやれないからいや本当に、うん、でもね、おじけついてさダメなんだよ、うん、本当に今回は戦争なんだから、うん、ねえ、やられるばっかりになるよっていう話なんですよ、そうですね、うん、うん、ほら今回のなんてね、ファンの人なんか別にお金なんて全然かからないじゃないですか、はい、うん、やらなきゃいけないことっていうのは拡散をするっていうことですよ、うん、ねえ、いつもチケットを買ってくれ、何人かも買ってくれ、でも俺は友達いませんし知り合いもいませんしって言うんだけど、これ拡散するのはいくらでもできることじゃない、そうだね、よろしくお願いします、よろしくお願いします、よろしくお願いしますって言ってチェーンメールですよ、そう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 、そういうようなことをやってやれば、うん、今回俺がやらなきゃいけないんだ、やらなきゃいけないんだっていうことっていうのは、うん、実は世界中もまだそんなに気づいてないんですよ、はい、気づいてる人間はいるよ、うん、気づいてはにいる人間はいて、それをちゃんと発信してるやつはいるんだよ、うんうん、ね、これをって言ってね、でもそいつらの援護射撃もしなきゃいけないし、はい、うん、ね、うん、だから本当ね、それはもう日本人は誰も言ってないよ、うん、うん、ね、でこれからそういう風に日本もなるんだけど、はい、うん、でももうお涙ちょうだいみたいな感じでやっとやるんだろうな、うん、でも例えばそういう人らが街歩いたらみんな避けるだろうね、日本人は、うん、だから黙るんですよ、だから隠す、うん、ね、例えばもう今歌舞伎町がえらいことになってますよ、お客さん誰もいないんだってさ、うん、でお客さん誰もいないんだけど、感染経路がわからないんだ、はい、別に歌舞伎町から流れてるらしいんだけど、はい、どの店か分かんないんだって、うん、そりゃそうだ、言えるかよそんなの、ね、言った途端もうアウトです、ね、1週間前歌舞伎町いましたね、あ、いましたって、もうあんた陽性ですよって言って、うん、おすいませんでした、うん、1週間前飲みに行きまして、うん、どこで歌舞伎町で、うん、その後はよくマスクありました、うん、どこで飲んだの、紫、うん、ワタミで飲みましたワタミやってるからマジでいいや、その後はいやマスクありました、その後ね、私立モンモン学園とかね、それでねマッドマックスとかね言っててもね、痴漢者トーマスとか
言えないわな。そういうとこ行ってたってまだいいよそれは、うん、ねえおむつクラブとか言うのそういう、ええ、ママの母乳とか、ね、そんな店なんか行ってましたなんか言えないだろ、ね、言うのかフジテレビのアナウンサーの女の子が聞かれたらママに母乳ただいま人気ニュースが入りました、新宿区歌舞伎町にございます、ママの母乳えっとか言っちゃった司会者が高さん頑張ってですママの母乳にて、感染者が発生しました、練馬区にお住まいの、方ですね、45歳の、男性の方だそうです。で、あの該当のですね、ママの母乳はすで、に、もう消毒に入りましてですね、2週間営業中止だそうでございますけどもですね、そういう店でも、出ているということでございますので皆さんくれぐれもですね、それいつですか？その人が言ったっていうの？1週間前ですね。1週間前ですね。高さん？8日前はセーフですか？政府かどうかわからないですよ。まあ、あの1週間前にこの方が言ったらそうなんですね。あの、高野さん大丈夫ですか？いや、大丈夫です。大丈夫です。最近倦怠感がすごくて。あ、そうなんですか？今日も休もうかなと思ってます。あ、そうなんです。一旦 CM に入りたいと思います。お、誰か連れてけ！お前ね、今このコントまずいよ。どんな？本当にでもそういうことだよこういうことこれは別にコントじゃなくて、うん、分かりやすいことを見せてやる再現 V だと思って言わないよ女は、ね、でも実際そうなんだって離婚されるかもしれないって言ってそれは、ね、あの言わないんだってそれはそうでしょう、うんね、でもね言う店もあるわけ、はいはい、でやっぱり見たらあのそんないかがわしい店じゃないんですよ、はいはい、それはちゃんと言うよそれ、ね、でもその奥のは言わないってその後に行ったのか言わないよそんなのそりゃそうですよねねえ痴漢者トーマスとか面白い話があってうちの近所 あのカラオケスナックがあるんですよ、うん、でいつもねあの夜通るたびにねあのおっちゃん気持ちよく歌ってるとこがあるんですよ、うんここね、であの、まあ、こういうご時世だからどうなるんだろうなと思いながら見ててある日帰ってたんですよ、うん、つい最近ですよ昨日一昨日の話ですよで帰ってたら電気消えてんですよ、うんいつもならもうガンガンに歌ってるところは電気が消えてあさすがに自粛してんのかなでもお姉ちゃんたちも大変だよなと思いながら通ったんですよ、うん、電気消えてんですよ、うん、通った瞬間にあの奥からひっそりとカラオケがふわーって聞こえてきてなんかあの12時過ぎた雀荘みたいな感じあのなんかあの自粛してるんだ自粛一生懸命してますよって手をしながらでもしっそりとカラオケはそこで歌わなきゃいけないのかってなんかわかんないけどね聞きたいわけですけどね、うん、まあそこで歌わなきゃいけないんでしょうねだから楽しみにしてる人もいるらしくうんだからそれは構わないんですよだからその飲食店ってねそのまあ性風俗店もそうなんだけど、はい、ね保証は無理だよそれねうんそれは無理無理あのねとっとこハメ太郎ですって言ってすいませんもう2ヶ月やってねえんですけど、はい、営業保証してくださいって言われてもああそうですか何やってる店ですかっていや一応性風俗許可証を持ってますから、うん、女の子が、うん、男の人にマッサージをします、はい、そういう店ですああそうですかいくらですかって言ってあいつそうですね売上800万ぐらいかなから2ヶ月で1600万信じれるその数字そりゃ ねあのもうマッサージって言ってる時点でもうお前さあってねグレーなこと言うなよって話になるじゃないそうそうそうなんで店名なんだっけってとっとこハメ太郎ですとっとこハメ太郎っていう名前にしなきゃいけない理由はって言っていややっぱりあのなんて言いますかそうした方がお客さんが、まあ、中でやることが分かりやすいかなと思いましてじゃあ系列店の痴漢者トーマスはっていやだからもう役所の人って面倒くさいですねで何やってるんだっけはい女性が男性にマッサージをしますって言ってで店名は痴漢者トーマスですそんなの出せねえって信じらんないもんその売り上げ自体が
そうでしょ。そうね。なのさ、だからもうこれは無理だよな。まあまあまあね、無理でしょうね。まあまあまあ、痴漢者トーマスって本当にあったら困るんだけど。いや、ありそうじゃないですか。もう今のはもうフィクションですからね、うん、あれですけれども、マットマックスとか ね絶対あるでしょうね。昔なんかウトとマットマックスっていうのがあったような気がするんだよな、ね、うん、2人で指さして笑ってたね。まあ当時またそれがね、うん、あれフェラマジョドラミとかドラミとかね、そんなんいろいろあったよ。ああ、なるほどね。だいたい P だと思うよ。いや、だからそれが申請しに来るんですよ、はいはい、でもそれ多分ね、店名は店名で来ないと思うんですよ。なんとか商事とか行ってそれで来ると思うんですよ、うん、その親会社じゃないけどね、うん、信用できる。その数字確かにね。お前本当だろうなって言ったら、いや本当ですよって言って、うん、お前関西行くぞって言ったら、3日待ってくれれば、なんで3日待たなきゃいけないんだよ、今行ってもいいけど、今はまずいでしょ。なんでだよ、看板ありますからね。なんで看板見られちゃまずいんだよ、それはとっとかめとれよ、だったらくれないでしょって言って。そうね、そういうことを言ってたらもうなわけ、うん、まあそんな感じでね、うん、ちょっといろいろ考えますよ、うん、東京が閉鎖されてからなのか、うん、何かね、これ以上のことが起きてからなのかと言うんだけれども、別に日本じゃないんですよもう、はい、うん、ね、世界中ですよ、うん、本当に俺らがやらなきゃいけないことっていうのはね、うんうん、まあ多分頭のいい人は分かってますよ、うんうん、俺が何やろうとしてるか、うん、うん、俺はその誰に対してやろうかっていうのはもう多分この子にコメント書いてますよ、はいはい、頭のいい人は、うん、多分それ当たってますよ、うん、うん、ね、うん、このコメント見てみたいな。誰一人かすりもしない、かすりもしなかったりしてね。それはそれで面白いな。まあそれはそれで、いや、この頃ね、考えない人が多すぎるんですよ。そうね、あのね、俺4月1日にね、はい、こんな状況だからこそね、うん、嘘ついてやろうと思って、はは、嘘ついたんですよ、うん、ええ、うん、カピバラの写真どこかからパクってきてね、はいはいはい、ちっちゃいの、うん、で、やってました、大きい公園でね、あのカピバラの赤ちゃんいるって言われたから友達から、うんうん、だから1匹飼うことにしたんだけどね、はい、嫁さんが1匹じゃかわいそうだからって言って2匹飼うことにしました、うん、名前はグリとグラです、もしくはカピとバラ、もしくはユウコとヤヨイっていうっていうにしましたって言ったら、かわいいですね、いつですかとかね、うん、おかしいだろ。いや、それはあれじゃないの、乗ってくれてんの、乗ってんでしょそれは、さすがに。どうだろう、俺はその前のあの記事の方がびっくりしたよ。何が。いや、上げてらっしゃったじゃないですか、何トークライブやりますみたいな。そうそう、あれなんかマジモードでシェアすんだよみんな、バンバンバン、まあまああの時はあの時でバーってこうやった後に監督がちゃんと、うん、いやごめんとっつって、まあ、我慢できなくて、うん、ってこう書いたじゃないですか、うん、実はっていう、うん、ネタバレを、うん、書いてましたよね、うん、そう、絶対見てるはずなんですよ、うん、見てるはずなんですよ、つい最近ですよ。本当にやるんですよねってコメントがついて。おかしいだろ。下のチケット代見りゃ分かるじゃん、ね、2万5000円とかそんなの。え、これでも来るの、やるよじゃんっていう話じゃない。4人来ただけで10万だからな、ね、そうだね。やるよ、やるよそんなの、その4人のためだけにやるよ俺。そうだね、そうだね、うん、10万円もらえるんだったら。あれ来た時に、あ、ギャグだなって思わないんだよな、いけるかどうか分かりませんが調整して買いますとかなんて。いやいや、ちょっと待ってくれと、2万5000円だよって。振り込み先はどこですかみたいな。そうそうそう、払う気でいたのかな。いや多分もうギリギリまで多分行く気満々だったんじゃないですか。うん、そう、じゃあやろうかな。誰が止めてくれたんだろうと。いやいや、俺やろうかな。そこのサイゼリアでいいよ。そうですね、サイゼリアでわーってやってて2万5000円ずつもらえるんだろ。そうそう、もうみんなのそのスパゲティ代ごちそうしてもいいよ。うん、ね、全然絵でもないですよね。絵でもないよそんなの。もうね、どこまでが本気なのか分かんないんだよもう。そうね、うん、確かにそれはありますね、というふうに思います、うん、はい、ということで、はい、今日の場所は、今日行く場所はですね、大丈夫ですか。はい、大丈夫です。瓶沼っていう沼あるんですよ。ほう。そこに行きたい。まあよく水死体が出るんだって。
水死体が沼に沼にで、なんかね、釣り人がね、そこでね、なんかね、もともとの曰くはですよ、うん、なんか殺されたらしいんですよ。殺されたっていうか、まあなんかその内輪もめみたいなでわーって喧嘩になって、でそのまま、うん、あの落とされて、まあ、溺死したのがいるらしいんですけど、うん、もそれがあのもう恨みを持って悪霊化して引きずってんじゃないか、うん、っていう沼があるらしい。へえ。そこに行ってその引きずってるのを懲らしめてきてた、うん、あっ、いいよいいよ軽い、うん、分かったやるよっていうのをね、いかがでしょうか。わかりました、はい、じゃあここから先は有料でございます。後半もお待ちして。